せん。あの。
あー、かわいい。餌買ってあげた。
see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you I can go so far. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. Feels so true, feels so new. Love with you, love with you. Every moment just me and Love with you feels like a dream. Never wanna wake, it seems. Holding hands under the stars. With you I can go so far. Every day is shining bright. In your eyes I see the light. Laugh and dance through the night. Can't believe this feels so right. Love with you, love with you. 唐揚げの匂いです。あ、そう。匂いからしてうまそうやろ。これいいですよ。別で溶きました。で、この国産若鶏もも肉2枚511円を漬け込んでいくんですけど、どうしようかなと思って。切るのめんどくさいなと思って。僕、メスティンを1個でっかいの持ってるんですよね。これに油浸して、鶏もも肉入れたら、唐揚げできんじゃねっていうところ、でっけえ唐揚げできんじゃねっていうところを、ちょっと今日実践してみたりで、あえて、切らずに1枚で、いや、1枚でかいから、せめて半分にしようか。1枚、若鶏の1枚、唐揚げメスティン、いくらでかくても、入らん可能性出てくるんですよね。なので、半分に切ります、一応。半分に切りますね。鶏もも肉を入れて、30分ほどつけときます。
はい、これで、味をしっかりと染み込まして、あとは揚げるだけですね。はい。もう細かく切って、ちまちまやるの嫌なんで、豪快に、びちょびちょや。そう。これだけキャプテンスタッフ。ここがダイソー。でもリーズナブルで、長く持つんで、僕はおすすめです。はい。以上、ダイソーのカトラリーショーでした。乙女川焚火さんのキャンプ場の横にはこの小川が流れています。私は今この川のさえずりを聞きながらキャンプをしています。そして今日は乾燥です。私以外にお客さん誰もいません。なぜなら今日は、平日、金曜日ですから、土曜日日曜日はこの乙女川焚火さんは予約は取れません。はい。来てよかった。よかった。
どれくらいの値打ちがあるだろう。僕が今生きてるこの世界。もういっぱいもういっぱい、もういっぱいもういっぱい、僕はこの酒を飲みたい。誰も皆問題を抱えてる。だけど素敵な明日を願っている。臆病風に吹かれて波風が立った世界をどれだけ愛することができるだろう。もういっぱいもういっぱい、もういっぱいもういっぱ
悲しみを避けては通れないけど、ありふれた日常の中、幸せを見つけられるから、あの日閉ざした心さえ少しずつ見えてきたね。誰かを愛せずにいた、そんな日々にこらえきれよう。今起きてるすべてのこと現実なんだって受け止めてゆくんだ。希望さえも持てずにいる誰かのためにこの命を使ってほしいから、大切なものを手にして失う怖さも手にしたけど、そうそう、お休みします。おやすみなさい。